人に言うのは簡単でしたね。では今日はあの友達のピーさんが一緒に来てくれてて、ピーさんが、はい、一緒に、じゃあこの実際 DJI のスパーク開けていきたいと思います。でもこれてか何だと思います、 DJI スパークって。そう、皆さん想像できます、これこのサイズ。確かにもう 何だろうカメラかなとか、うん、お弁当、大きいお弁当かなって、お弁当箱かなとか、まあちょっとビッグカメラで買ったんですけど、はい、まあ皆さん予想しながらちょっと開けてみますか。はい、こんな小さい箱に何が入ってるんでしょう ね。よし、じゃあ開けます。こっちか、いきます。じゃじゃーん、おー、ちっちゃい効果音、効果音、そう、イエーイって効果音、これっていうかちゃちゃーんって効果音が。こちらです、 DJI スパーク。え、これめっちゃ小さいですね。手のひらサイズで、手のひらサイズです。まあ、あの僕の顔と比べたら大体分かりやすいかなっていう感じで、僕の顔と大体同じぐらい、あ、いや、より小さいです。皆さん、どうですか、どうですか、女子の皆さん分かります、これ何か。ドローンです、ドローン。ドローンがこんなに小さい、ちっちゃいんですよ、こんな。これはあの今日手に入りました。イエーイ。まずここにカメラがついていて、ここのカメラが、制御できます。すごい小さいカメラがついてます。ここなんだろう、ここが赤外線かな、赤外線のところですね。おー、でここマイクじゃない、なんだろう、あ、で充電の、ここはあれだ、カメラの充電の、ここが撮れるんですね。はぁ、びっくりした。これがバッテリーです。ここにバッテリーが結構重いんだ。バッテリーの方に重さがあって、こっち本当に軽い。で、ここにカチャッとつけてって感じです。じゃあ充電器の方も見ていきましょう。いきます。充電器と何が入ってるんだろう。お、何これ。あ、これが充電器？え、ちっちゃくない？え、何これ。え、何これ。あー、なるほどなるほど。すみません、これ普通の USB です。USB のあれです。期待値すごく上がってて、そう考えると大きいですね。大きいですね。いや、本当ドローンと比べたら本当にドローンがいかにちっちゃいかすごい分かると思うんですよ。確かに、この充電ソケットと比べても全然こんくらい見えますかね。本当買いたてホヤホヤで、さっき 何分前、30分前くらいですよ ね、買いましたよね。行動力、行動力半端じゃない。刺激ドローン買うっていう企画でちょっと今日付け足しでお願いします。はい、行ってきます。めっちゃ撮るやん。あー、なるほど、説明書とか何も自己の説明したいもんね。テンション上げて、説明書、説明書類、もう説明書もちゃんとついてます、はい、説明書も3つついてます、はいはいはい、ついてます、でもタイプ日本語もちゃんとあります。よかったよかった。いや、これ軽い、しかも手のひらサイズ。全然持ち運べますよ、ね、そう、持ち運びできる。あの大きいドローンだと車がないと厳しいけど、これだったら。そうなんですよ、もう手軽にハンディサイズでいろんな場所撮ってほしいですね。ありがとうございます。え、実際どう、初ドローン。じゃあちょっと羽を広げさせていただきます。そうですね。え、これ何、どこまで広がるの。こうだね。あ、限界まで。やめてください。限界まで開けないでください。限界突破。あ、おあ、片方はこれで片方はって感じ。すげえ、ちょっと幾何学的すぎて頭が追いつかない。いや、いいですね。